面白い生き物。百獣のオーライオンのかっこいいけど残念な雑学。ライオンの狩りの成功率は意外と低い。実は狩りの成功率は約20から 30% である。百獣の王と呼ばれるが、実際には何度も失敗している。狩りをするのは主にメスだけである。プライドの中で狩りを担うのはメスの役目である。オスは主に休んでおり、食事時だけ現れることもある。ライオンの方向は 8km 先まで届く。その声は非常に大きく、森全体に響くレベルである。仲間まで驚いて飛び起きることもあるらしい。オスライオンのたてがみは熱すぎてサファリではバテがち。たてがみは強さの象徴だが熱がこもりやすい。サバンナの猛暑で木陰で寝ていることが多い。最後までご視聴ありがとうございました。面白かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。